雑談の一流、二流、三流。皆さん、コミュニケーションって必要だと思いますか？みんなは、大体は必要だと思うけど、テレワークとかオンライン化が進んだじゃないですか。私は人と会わないので、もうコミュニケーションなくても生きていけるんですよ。いけるのよ。違う。違うんだよ。コミュニケーションできないと今後生きていけないんです。また、ビジネスに限らなくても、学校でもクラスの委員長とか自分の意見を通したいとき、文化祭とか自分の意見を通したいときに自分にどれだけの発言権を得るかっていうのを、これって何で決まるかって考えたことないですか？大きい声を出せばいいとか、そういうわけではないですもんね。成功の要因は、どんなにキレキレのプレゼンをやるかではなくて、どのような関係にあるかなんですよ。そうですよね。それで9割が決まる。さえ渡るプレゼンをしても、相手に嫌われていたりね、有効な関係でなければ、もちろん無視されますね。却下される。どんな相手だろうと、愛される雑談力が必要です。これが学校の時からできていると、ビジネスの成果に直結するようになって、フリーランスとして生きやすい、自分の生きやすい環境を自分で構築することができる。結論。この雑談力って大事かってみんなに聞いたんですけど、めちゃくちゃ大事ですよね。トークさせ力。相手にどれだけ心地よく、気持ちよく喋ってもらうか。じゃあ私だばっかりね、喋って、ごめんなさいね。この言葉を相手から聞いたら大勝利です。あなたのことが大好きです。抱いてほしいです。で、サラタメさんの場合は言ってるんですけど、私の考えですけど、これって恋愛に普通に応用できると思うんですよ。相談相手に心地よく喋ってもらって、好きな人を抱きまくろう。雑談のテクニックです。自分の子孫を反映させるためには必要ですよね。それではやっていきましょう。一流のコミュニケーションお化けが実践しているテクニック。この本書では50個あるみたいですけど、ね。そんな私も全然覚えられないので4つに激戦していきます。それは挨拶に2プラスする、違いに興奮する、15秒以内に渡す、3役こなす、この4つです。さて、これだけじゃわかりませんよね。わからないんだよ。もっと詳しく聞かせてくれよって思いますから。いきます。挨拶に2プラスする。学校で出会った時、職場で出会った時、三流、二流、一流、それぞれどういう反応をするか見ていきましょう。三流の場合は挨拶だけ。おはようございます。こんにちは。それだけなんですよね。それだけじゃ悪いっていうのはみんなわかってるんですよね。だから、一言、こんにちは。今日はいい天気ですね。この程度で二流に上がれます。じゃあ一流は何をやってるでしょう？挨拶に2プラスする。私は YouTube をやってるんで、リスナーさんがいらっしゃったとしましょう。はじめまして。YouTube に来てくれてありがとうございます。私って全然有名じゃないと思うんですけど、どうやって私のことを知ったんですか？これでしょうね。仕事だったら、おはようございます。昨日は遅くまでありがとうございました。部長は終電に間に合いましたか？みたいなね。そう、友達とか知人に会ってプライベートの場合でも、お久しぶり、同窓会以来だね。ちょっと痩せたんじゃないの？いいですね。結論、通話止めに簡単な質問を挿入する。ディスコードとか LINE、電話でね、相手から質問を待ちがちなんですよね。コミュニケーションがある人っていうのはどんどん質問していきます。冒頭の説明でも、コミュニケーション、雑談力はトークをさせ力。だから、先手で質問ができるかどうかなんですよ。難しいとされている雑談のスタートが克服できるんです。相手に出会った何を話そうかなっていう時に先手で質問ができるかどうか、難しいとされている雑談のスタートが克服されます。アイスブレイクとか聞いたことありますね。だから挨拶に2プラスする、2ワード目で簡単な質問を投げかける。これで4分の1終わったので、あと4分の3学んだら雑談のプロになって恋愛もし放題になるし、配信サイトでもね、異性の人と仲良くなれることは間違いないでしょう。2番、違いに興奮する。三流の場合、相手との壁を作る。二流、相手との共通点を探す。一流は共通点、相違点を面白がる。順番に見ていきます。相手と壁を作る。例えば、私は YouTube を見てるけど、もう一人のおじさんがいて、YouTube なんかバカな子供が見るアプリでしょう。っていう認識だとしたら、バカな子供が見るやつと思ってんだよ。その時に私が例えばね、あ、そうですか。私 YouTube 毎日見ますけどね。って言ったら会話終了です。理由は相手との共通点を探す。でもこれって実際には難しいですよね。意外と。例えばね、さっきの俺 YouTube 見ないんだよねとか、自分と違うところっていうのはそこに詳しく掘り下げることができないので、
深く共感することができないから、この質問、やっぱり俺のこと分かってるじゃないかっていう刺さるような質問っていうのができないと思うんですよね。実際人と会って自分と似てることっていうのはそうそうないんですよね。だからもうこれだけ長い時間を投資して膨大なやりとりの中から共通点を探すぐらいの領域なんですよ。ましてはね、初めて会う人、配信とか長期間あなたとおしゃべる時間がないことが多い。そんな中、一か八かの共通点を探すっていうのは、盛り上がりに再現性がなくてムラが出てしまうんです。その結果、安定しない。配信の企画、盛り上がりにかける、そんな不安定な雑談力ではビジネス交渉は使えないんですよね。だから、再現性に着目すると、相違点となりますよね。さて、一流の相違点を面白がるっていう、YouTube が嫌いなおじさんがいたとして、あ、そうですか、私は好きですけどね。っていうのは三流の考えだと言いました。気まずい沈黙確定です。自分との違いを面白がるんです。なんで YouTube 嫌いになったんですか？なんでそういう認識なんですかね？リアルで会うっていうことは、テキストでのやりとりと比べて、膨大なやりとりができるから、効率よく意見交換ができますから、やっぱり YouTube よりリアルで勉強するっていう方がいいですよね。って言うと、やっぱりそのおじさんも自分に理念があって言いたいことがあるわけなんで、分かってるじゃないか。その話ね。やっぱり私はリアルであって、そういう経験があって、今の私があるんだよっていうことを話したがるんですよね。だから、違いっていうのは、この雑談を盛り上げる起爆剤なんです。メンタリスト大悟さんの超人脈術にも似たようなことが書いてありました。ビフォーアフターの違い。これが認識できるようになると褒め上手にもなります。相手の褒めるっていうのは難しいことだと思うし、私も現段階ではね、そう思うんですよ。難しいですよね。相手を褒める。じゃあ、可愛い配信主がいて、その着てる服綺麗ですね。可愛い恋ですね。これって意外と響かない。なんで響かないかっていうと、みんなに日頃から言われてるからです。もう分かってる。それね。自分いい声って知ってるからとか、イケメンね。そうだよ。私イケメンだし。やっぱ人間褒められると話しやすくなるし、相手を好きになると書かれているけど、その度合いっていうのがあるんですよね。人によっては、こいつ仲良くしようとしてるなとか、関係性を持とうとしてるな、女性から警戒されると思うんですよ。例えば動画を投稿したおじさんがいたとして、私と比べたら再生回数が10分の1。はい、全然ダメじゃないですか、おじさん。私が言ったら雑談終了です。ビフォーアフターの違いに着目してみるんです。前回の動画より120回再生に上がってるじゃないですか。どうやって改善したんですか？サムネイルが変わってますね。やっぱり今までと何がいけなかったんですか？何を意識したんですかね？前回と比べて褒めてあげて、さらに質問につなげる。誰が見ても圧倒的な実績を褒めるってことは誰にでもできて、先ほど言った可愛いとか、可愛い声だねとか、それってその他大勢のモブキャラみたいな存在感で、わかってるってなるんですよ。世間的には微妙でも、誰にでも褒めることができるようになる。爪を、女性だったらネイルをしたんだとか、ヘアオイルを塗るようにしたんだ、ツヤが出るようになったでしょ？ここまで2つのおさらいです。挨拶に2プラスする。自分との違い。ビフォーアフターの違いに興奮する。ここまで。よろしいですか？ついてきますか？起きてますか？次、第3章いきます。15秒以内に渡す。動画で効果を発揮する。どういうことか。結論、これはだらだら話し続けていないで、相手にトークをバトンを渡すということです。テレビの CM が15秒から30秒っていうように、人間の集中力っていうのは30秒が限界なんです。YouTube の視聴維持率アナリティクスを見ても30秒を参考にしている人たち、YouTuber が多いです。30秒が限界って言ったけど、なぜ YouTube 15分とか1時間喋ってる人たちが見られるかっていう疑問がね、解決できます。皆さんも当てはまる問題点は、日常会話だったら15秒で主導権を渡すっていうことは可能ですよね。実際、仕事、ビジネスの場合、商品の説明とか思いを15秒以内にまとめるっていうことは難易度が高いです。ここですよ、ここから打開策。一人質問と一人芝居。動画の解説ではこう言ってるんですけど、実際に無理だと思いますよね。15秒で主導権を渡せっていうのは実際には無理ですよね。私は思うんですよ。人気の YouTuber は一人質問を実践しています。視聴者を飽きさせないために、動画なんで視聴者とは会話はできないっていう当たり前のことだけど、疑似的にバトンを渡すということで、動画にメリハリっていうか盛り上がり、人間の集中力30秒が限界っていう縛りが
発生してないんですよね。これは商談の時にも使えて、15秒を厳密じゃなくても、相手が、聞き手が退屈そうだなと思ったら、YouTube だったらコメントが減少したり、何もコメントされない期間が長かったら退屈してそうだなって思うじゃないですか。今、寝てないですか？挙手お願いします。皆さんはどういう取り組みをやってるんですか？っていうようにしましょう。なんでかっていうと、自分に興味を持ってくれる人を好きになるからです。上級者になってくると、この一人芝居を行っているんですよね。中田敦彦 YouTube 大学。調べた当時はチャンネル登録数が372万人、現在は400万人を超えています。一つのテーマでいろいろな登場人物が出てきます。だから躍動感があるコンテンツとなってるんですよね。例えば、そうですね。雑談の一流、二流、三流、コミュ力お化け育成編。皆さん、コミュニケーションって必要だと思いますか？みんなは、大体は必要だと思うけど、テレワークとかオンライン化が進んだじゃないですか。私は人と会わないので、もうコミュニケーションなくても生きていけるんですよ。いけるのよ。違う。違うんだよ。コミュニケーションできないと今後生きていけないんです。中田さんだったら言いそうだな。今、躍動感がある時間でしたよね。人間の集中力は15秒が限界だって言ってるのに対して、一人で2、3時間話し続けている動画もあります。しかもそれがね、100万回再生は当たり前。マジか。と。マジか。すごいですよね。はい。皆さんお疲れ様でした。1、2、3、4。最後です。3役こなす。上級者をさらに超越したもの。このサラタメさんの動画では、雑談を盛り上げる極意っていうのは、お客さん、リスナーにトークさせ力となっています。コミュニティでの会話の構成っていうのは、どういう感じで面白い会話が、集団が成り立つかっていうと、聞く人、回す人、話す人がいて、聞く人は相打ちを打ったり、肯定して話しやすい空気を演出する人、回す人、複数人いる時に活躍する人で、議題内容に対して話すべき人に質問を投げかけるで、主軸をずれないように、結局、こういう会議の内容で終了した一貫性の持った気持ちいい内容、会議内容っていうことができるんですよね。話す人、回す人から質問飽きさせないように魅力的に話す人が一番華やかに見えますよね。飽きさせないように魅力的に話すことが求められます。以上3つの役割に分かれる。その極意を聞く人、回す人、話す人、どの役割も担当できる。これを、自分で演じて回せるようになるんだったら、中田敦彦さんなんですけどね。みんな話したい人ばっかりだから、どこの担当だったらこの会議は盛り上がるかな？私って回す人に回った方がいいのかな？私は聞く側に徹底した方がいいかな？話が脱線してるんだから、回す人になった方がいいな。で、私は、中学校、高校の時代からやってましたね。すべてやれる人が最強。私は現在できてないけど、なるべく話すレベル。会社を作って人を束ねて巻き込む、リーダーになるためには、この3役っていうのが意外と必要なんだなっていうのが、今回の雑談の一流、二流、三流で分かりました。はい。ここまでありがとうございます。まとめです。この雑談力とはトークさせ力です。相手、視聴者にどれだけ心地よく喋っていただくか。一流のビジネステクニック4つでいいんですよね。人間って選択肢を求められて、それがいっぱいだと結局迷っちゃうんですよね。ジャム理論って言うんですけど、挨拶に2プラスする。おはようございます。昨日は遅くまでありがとうございました。部長は終電間に合ったんですか？簡単な質問を付け加えるっていうこと。もう一つは違いに興奮する。共通点を探すのもいいけど、違いにこそ着目するっていうこと。15秒以内に渡す。人の集中力は脆いんで、15秒以内にしよう。人の集中力、人間は30秒が限度。だから、人にバトンタッチすること。そして、一人で話さないといけない場合は、一人芝居、一人質問。これが配信の質を飛躍的に向上させるためには必要なファクターだと思います。3役こなす。会話には話す人、回す人、聞く人がいるので、状況に応じて最適な役割を担当できる人、そんな人が最強です。好きな人と話す雑談は楽しく贅沢な時間です。楽しく豊かな環境を構築するためには雑談力は身につけると効果的なスキルです。好きな人、可愛い人、女の子をものにして一緒に楽しくお話しすることができる。これほど楽しい時間、幸せな時間っていうのはあまりないですよね。元にしたチャンネルのリンクも貼っておきます。この雑談の本欲しいな、Amazon のリンクも貼っています。Twitter もやってます。話しかけてもらったり、いいねしてると誰がやったのかなってまだ見れる状態です。気軽に絡んでくださいね。
このチャンネルが良かった、面白かったっていう人は、いいね、高評価、低評価でもお願いします。私は仕事をしていなくて、好きなことで生きていける状態だけど、家庭を築いて家を建てるとか、高額な商品を買うまでには至らない経済力なので、どうやってこれから稼いでいくのか物語を見届けてやるよっていう人がいたら、チャンネル登録をお願いします。みんなが集まれるお金も稼ぐことができる。それは会社になるっていうことなんですよね。っていうのを目指しております。以上です。最後に雑談。今回の収録はライブ配信せずにやったんで、配信時間が30分で終わりました。それだったら1時間半でやってたり、ダラダラしたりしますけどね。みんなに見られてるっていう感じはすごくいいけど、第三者からするとつまらないと思うんですよね。だからアーカイブにゴミみたいなやつを残しても認知度は上がっていかないと思うので、消していってるんですよ。過去の自分に対して勉強させるためになるみんながこれから知りたいだろうたくさんあると思うんですよ。だからコンテンツとしてコレクションしていきたいです。本入浴チャンネルを応用してどういう人物、キャラクターが生まれてどういう風に人から認められて成長していくのかっていうのを見ていただけると幸い。気になった人はチャンネル登録をお願いします。いいね、高評価をしていただくとチャンネルの評価、YouTube の運営から上がると思うんですよね。よろしくお願いします。配信を終了します。お疲れ様です。